準決勝の第2ゲームが始まるところです。テレビレーンには15位通過の水谷若菜プロ、そして16位通過の縄明プロがやってまいりました。どの辺投げますかね。外目からいきましたね。外目ですね、はい、まずはストライク、うん、8個前ですかね。外目で愛知県出身、50期、うん、2年目です。まだ優勝経験はありません。そうですね。縄明は17年目。お、危なかったですね。倒れました。東京都出身です。優勝回数は3回。縄プロもベテランになりましたね。なりましたね。おお、危ない危ない。今度は移動したので練習ボールがありませんので、はい、1フレ2フレ、まあ、4フレぐらいまでにレーンを探して掴んで、それからあの、ね、頑張って攻めていった方がいいですよ ね。 ですね。最初から攻めるとスプリット出てしまいますのでね。まずレーンを探るっていうことでね、どの辺がいいのかなって感じですよね。こちらも外目から入ってきましたが薄い。やはり左の方がちょっと速そうですね、はい、曲がりが悪いんですね、うん、曲がりってませんもんね。スプリットになりました、水谷若菜、はい、右側のレーンは縄はどうでしょうか、うん、うわー、ちょっと今狙ったより内に落ちた感じですね。今のはコントロールミスですね。 あの右左のレーンが速かったんでちょっとクロスしたんでしょうけど、2人ともスプリットの状況ですね、うん、まだこれは取れる可能性ありますからね。2番、はい、4番狙って2番ピンを飛ばす。9本。ナワプロは、まあ、どちらか1本ということなんでしょうね、平行ピンですからね。そうですね。右側を狙いました。共に9本、第2フレームです。オープンフレームからの第3フレームなんですが、この水谷若菜プロですけれども、はい、50期2年目、うん、若い子が出てきていますね、ボーリングの世界は。そうなんですよね、はい。こちらはまだ7、8枚でも曲がってきてますもんね、はい。右のレーンの方が投げやすそうですね。あ、上からこれ見やすいですかね。はい、ね、7、8枚ですね。そうですね、はいはい、彼女の球質から曲がりから考えたらあそこが一番いいみたいですね、はい。このゲーム初めてストライクです。なおさんは外目は上手なので、はい、そのうちこうもう5フレぐらいから合わせてきてストライクが来るようになると思うんですけどね。第2ゲーム第4フレームに入っています。あ、ちょっと中入りましたね。ちょっと中入りましたね。入りましたね。え、さっきの、うーん、これは右側のレーン、ちょっとね中目、
出た感じではないですよね。ちょっと立つ位置も左に立ったような感じしましたからね。そうですね、うんうん、左に少し内側から投げたような感じがしますね、うんうん、水谷若菜プロは取ってきました。はい、ナイスカバーですね。第4フレームが終わっています。第1ゲームの集計が出ているようですね。はい、寺下さんが落としましたね。そうですね、4位に行ってしまいましたね。160ですからね。下井で本間、佐藤、寺下、そして5位に松永、うん、6位が姫路と。はい、第1ゲーム終了時点の順位が今出ています。これあれですね、やっぱりこう松永姫路あたりが上を、ね、伺う感じですね。そうですね、あの悪くてもね、180台でと止めたいですよね。前半 3ゲームまではね、あの180、190で止めといたらいいんですけど、150、60やっちゃうとちょっとね大変ですよね。テレビゲームはテレビレーンには水谷若菜、そして名和亜希、15位16位という選手が昨日の時点での通過順位なんですが、名和は少し我慢のボーリングになってます ね。 そうですね、この次ですね、6フレで先ほどちょっと中入っちゃったので、はい、もうちょっと戻ってあの投げるといいと思うんですが、どうするんでしょうね。水谷はここからストライクを続けていくことができるか、うんうん、あちらの方が早いですね、やはりね。名和さんは1ゲーム193でとりあえずはまとめてますのでね、はいはい、ローゲームしなければちょっと3ゲームぐらいは我慢しないとダメでしょうね。そうですか、はい、あこれでいいんじゃないですか。そうですね、いいです。なぜ先ほどあの投げ方をしなかったかというところでしょうか、はい、そうですよね、はい、さっきに比べて外側から投げていきました。はい、さあここからの追い上げですね。第6フレーム2投目、ヘッドピンが残っています。はい、イージーミスをしないように、はい、取りました。予選15位通過、水谷若菜。そして16位通過の名和亜希、うん、第7フレームに入りました。今度は薄い、やはりちょっと早めなんですね。向こうが入っていきませんね。そうすると左と右で少し立ち位置を変えた方がいい、うん、そうですね。堀江さん、杉本さん、はい、3年前のこの大会ルーキーで優勝した山田由紀選手なんですが、第1ゲームでは211を出して、第2ゲームは最初オープンフレームを作ってしまったんですが、そこからフォースを出すなどありまして、今第7フレームに入っているんですが、210ペース、200を超えるペースでいい形できていますね、うん、いいですね、はい、あと様子見てるとかなり集中している様子で挑んでますね、はい、これが山田由紀選手ですね。
レーン移動してからストライクも出てるような感じはありますよね。そうですね、やっぱり前回の後半からいい流れが来てる感じですね。そうですね、はい、ただ逆に言うとこのレーン移動で、うん、ちょっと松永さんにストライクがあまり出なくなっている状況で、松永さんもオープンフレームを作っていますし、なるほど、ちょっと200ベースに乗っていない。逆に桑藤さんが、うん、ダブル1回で今ターキー取ってますので、また220ペースと逆にペースを上げてきている状況ですね。やっぱり例によって ね、 そうですね、違うんですよね。水谷はダブル、2本残りました。ちょっとつかなかったですね、2本立っちゃいましたね。先ほどいい感じでストライクが出たんですけれども、うんうん、ちょっとバラバラで9本でも良かったのにね、あの8番ピンまで残ってしまいましたからね。 あの間がちょっと空いてるので、間が通さないといけないんだけど、なんかちょっと開いちゃいましたね。そうですか、うん、通るかな、あ、ね、ちょっと開いちゃいました。そうなんでしょうかね、ピンが動いちゃったんですよね、うん、堀江さん。はい、中川寺さん。ストライクが続いているところもあればですね、これ上位4名に関しては もちろん続いているシーンもあるんですけれども、オープンフレームがやはり多いですね。多いですね、はい、まあ、本当にあのスプリットではなくても取れない、うん、あの見てるとピンアクションが今一つなんですよね。なのでこうなんかもう本当に飛ばせないっていう、なんかこうもどかしさみたいなのを選手から見ても感じますね。あの飛ばせないっていうよりね、ポケットをつけないっていう人もまだいますね。そうですね、ポケットもつけてない、うん、という状況ですね。だからあの6本とか7本になるんで、それがスペアがまた難しいっていうことなんですよね。そうですね、そしてあのだからといってね、ボールをこう変えるという感じではなく、やっぱり皆さんこうコースアングルをちょっとずつ変えながらっていうところなんですけども、うん、イメージプロだけはですね、見ているとちょっとこうボールをいくつか変えて、うん、あの挑んでいる感じがしますね。ノーヘッドが多いですもんね。そうですね、うん、こちら第9フレームに入っているところなんですが、これがスペアを取ってもなかなか200までは届きません。なわ、はい、悩みのボーリングになってしまいました、はい、テンフレームこちらの方がまだあの、はい、いいので、ダブルを持ってきてね、ちょっとでも上げたいですね、10ピンでも多くね。第10フレーム、テンフレに入ります。第2ゲームです。まだその朝の段階で、うん、なんとなく空気感が冷たい感じもしますかね。うん、体の温まりとかっていうのもあるんでしょうか。いやそれよりもそのレーンが読めない、はいはい、レーンが読めないのと、ボールとそのアングル そのミスっていうのもありますしね、はい。歴史を重ね、第50回の全日本女子プロボウリング選手権大会。お、中に入りましたよ、また。その最終日という緊張感というのもあるのかもしれません。予選15位通過、水谷若菜、テンフレの2投目です。この2人も、まあ、先ほどもリポートあったようにボールを変えないまま、そうですね、あの投げる場所を変えて、はい、いろいろやってるようですよね。思い切ってボールを変えるほどでもない
ということなんでしょうか。水谷はこれを取って204。縄の最後の投球です。はい、ストライクが来ました。今最後いい感じでしたね。170。縄は少し落とすかもしれないですね。そうですね、順位をね、またね。はい。はい、水谷は204で終了しています。